はい、第4位。さあもうそろそろ 50% という驚異的な金字塔大台に差し掛からんとストーリー。第4位は 5%。 これは全員集合、TBS では避けては通れない。そう、これがいいんだ実は。ああ、なるほど。ここから先ベストだろうと思うけど、ね、さあもう影響を与えてね、ええ、例えば歯磨く子供が多くなったとかね。そうそうそう、宿題する子が多くなったとかね、うん、すごいですよ。教育番組ですよねこれね、さあ続いてまいりましょう、はい、第3位は、じゃあこの VTR まず4位をご覧いただきたいと思います。噛み締めるように。そうですね、はい、怒りやすいは残そう。8時だよ、はい、新井さん、ご覧さん、おっさんもらいましたけどねそうなの、新井さんか、はい、おまけに大王も支持しました。この熱海ブーさんじゃなくて新井ブーさんだったね。ああ、こういうね、ちょっと壊れるやつ、この仕掛けがすごかったな。これタイミング取るだけでもすごいリハーサルやったんですよね、スタッフだけで。アドリブ一切なしだからね。で、公開でしょ。そう、いろんなところを回って公開録画でね、視聴者の人たちが生でライブで見られるっていうのが。そうだよね。他のやっぱりあれですよ、舞台に行ってもこれだけのものはなかったんですよ。ああ、そうですよね。後にこれ強敵としてフジテレビの俺たちひょうきん族が時代の波でまた出てきたっていうね、あれはスタジオですよね。あれはスタジオです。僕が覚えてるのはカックラ近代放送がやっぱりかなり大近かな、セット崩しがありましたよね。ミッチェルでやってましたね、7時半から。でもやっぱりここまではいかなかったんだな。うちの子供が真似てね、ちょっとだけよ、うん、幼稚園でやったんだよね。何でもいいからできることやんなさいって言ったら、ちょっとだけよって可愛い子でボーイソプランでね。それで、まあ、新井中さんから木村健さんになって、うん、今見たらおかしいね。この間初めてお目にかかったんだけど、結構あれなんですね、普段は真面目な方とかすごいシャイな、ね、方なんですね。光谷さん今ドラマディアーズ出してるし、俺もヒットしましたね。したね、この2人のコンビのこの歩き方も。もう子供たちがこの2人を見るときも本当に幸せそうな、そうですよ、ね、家庭では見られない笑顔でね、うん、だから加トちゃんだとかね、うん、ケンちゃんだとか志村けんだとかいうのって、なんか変な話、こうアニメの中の実在しないキャラクターと同じような次元で、うん、あ、そういう捉え方をしてたのかな。北斗の剣だとか、あ、ウルトラマンだっていうのと同じぐらいのこう英雄なんですね。確かに英雄でした。普通の人ではないんですよね、うん、もうね。そうですね、ちょっと話し違うんですよね。田中誠二君だったでしょ、はい、ビューティフルサンデーかな、うんうん、彼がやっぱり朝もう大変な人気者だったんですけど、彼が要するにね、出てきた時にやっぱり子供たちがそういう目つきでこう捉えておりましたのを、デパートの屋上で僕は目撃いたしましたけどね。だからあの人はそのイメージをなかなか崩すことできなくて、ずっといい年してもおかっぱで今でもそうですか。いや、よくなんかそういうイメージお目にかかりたいんですけどね、はい、さあ続いて、いよいよトップ3、ベスト3です、はい、ね、第3位日本テレビではトップ3ですな第3位は 50.6%、 一体なんだ、弁慶氏昭和300年というわけでね、徳光さん、古舘さん、これはもう、また途中で申し訳ない、実はね、この放送が昭和38年の時に撮ったこの視聴率の時にですね、私も生で噛み込んでいたことがあるんです。この放送に出ておりました弁慶氏にですね、弁慶氏に外国に行ったわけじゃないんですけどもね、実は、当時は生枠というのがありまして、新人のアナウンサーだった私はですね、はい、提供枠を前後で入れたんですね、今でもはっきり覚えておりますでした僕はまたなんかで出てびっくりしました。謎の中3に横になったのじゃなくてよかったですね。なんだそれだったら、そうですね、我々も結構やる、まあ、感動のドラマ毎回見せてくれました弁慶氏ヴィンセント・エドワーズです。僕ですか、うん、僕はやりましたよ枠取り。